こんにちは、ヘビ屋のひろあきです。今日は驚くとボールのように丸々習性を持つボールパイソンというヘビの繁殖について一緒に考えてみたいと思います。ボールパイソンはお家にいるだけでとっても癒しだったり喜びだったり、もう目で見るだけでも可愛いと思うんですけど、ボールパイソンを飼育する中での一つの大きな喜びというか楽しみに、繁殖というものがあると思うんですね。無計画な繁殖でポコポコ増やしてどうしようみたいになるのは良くないと思うんですが、この子とこの子がかかった時にこういう子が生まれるかなというところもボールパイソン飼育の楽しみの一つなんじゃないかなと思います。ただ増やせばいいんだよというわけではないので、計画的に考えていただきたいということを注意した上で、今日はボールパイソンの繁殖をしてみようかなという方向けに、うちではこんな感じでやっていますというお話をしたいと思います。ボールパイソンの繁殖をするときにまず見るところは、そのオスとメスが十分なサイズに育っているか成長しているかというところです。だいたいオスで言えば 700g、800g ぐらいから、メスで言えば少なくとも 1500g、1.5 kg ぐらいから、もう繁殖準備 OK かなというふうに僕たちは考えています。海外だと、もっと小さくても繁殖させたりするんですけど、例えばオスでいうとそうですね 500g ないぐらいでも、生成熟といって体の準備ができていれば繁殖をすることができるにはできるわけです。メスでいうともう 1200g、1000g を超えたぐらいから繁殖をするというブリーダーもいるんですけど、あんまり早いと良くないんじゃないかなと考えています。その理由はメス、特にその卵を体の中に作ってそれを産卵していくんですけど、あんまり体が小さいと卵を産んだ後で体重が落ちすぎて、体調を壊してしまったり死んでしまったりすることがあるわけですね。また体が小さいと、卵の大きさに対して体が小さすぎると卵が途中で詰まってしまったりするので、メスは少なくとも 1500g ぐらいから考えるといいんじゃないかなと思います。オスは小さくても繁殖することができるにはできるんですけど、あんまり小さいと生成熟をしていても精子の量が足りなかったりとかしてくるので、だいたい 700g、800g ぐらいから、メスは 1500g ぐらいからで、焦らずにきちんと育ててからブリードしてあげるっていうことが大事だと思います。繁殖の手順としては、まずはとりあえず1回入れてみる。同じケージの中にオスとメスを入れてみる。それでも交尾が始まらなかったら1回戻してオスの餌を抜きます。なんでそういうことをするかっていうと、繁殖のスイッチってやっぱり生命の危機に瀕した時に繁殖しなきゃと思うわけですね。なのでまず一番負担の少ない餌抜きというのをしてみます。2週間ぐらい餌を抜いて、ご飯がない、危機かもしれない、子供を残さなきゃというスイッチを入れてあげるわけですね。2週間ぐらい餌を抜いて、それからまたオスとメスを同じところに入れてみてあげます。それでかかったら、かかるっていうんですけど、ヘビが交尾することを、交尾をし始めたらOK と。それでもダメだった場合はクーリングといって、飼育温度を少し下げてあげるということをしています。寒い、危機かもしれない、子供を残さなきゃというスイッチを入れるわけですね。どれぐらい温度を下げるかというと、うちでは普段高いところで32度、低いところで28度ぐらいを目安に飼育してくださいねというお話をしているんですけど、これを段階的に32度、30度、それでもかからなければ28度というふうに下げていって、繁殖のスイッチを入れてあげると良いと思います。注意しなきゃいけないことは、気をつけたいこととしては、32度から一気にドンと落とすと風邪をひいてしまうので、ゆっくりゆっくり生体に負担がかからないように、1週間に1回という感じで、1段階という感じで下げていってあげるといいんじゃないかなと思います。人によってはこれをもう28度から25度ぐらいまで下げるという人もいるんですけど、それはもうその子の体調を見ながら注意してあげると良いと思います。温度が下がるというのは生体にとって負担がかかるので、負担がかかるから繁殖のスイッチが入るんですけど、繁殖よりもその子の健康というのを優先してあげて、よく注意をして観察をしながら、まだ大丈夫かなとか、もうちょっといつもより元気がないなというのをよく見ながら温度の管理をしてあげるといいんじゃないかなと思います。だから繁殖をする場合は、適正なサイズに成長しているかということを見た上で、まず1回ペアリングといって同じところに入れてみて交尾をするか見てみる。それでしなければ餌を2週間ぐらい抜いてみる。それでも繁殖モードにならなかったら、段階的に温度を少しずつ下げていくということをして、繁殖のスイッチを入れてあげる、モードにしてあげるといいんじゃないかなと思います。これ繁殖の数字というか
何度でとか何日間でというのは結構人によってあるいは本によって言ってることが違ったりするわけですね。バラバラ。なんでバラバラかっていうとやっぱ生き物なので決まった正解がないわけです。で自分のところの環境だったらこう、自分のところの子だったらこうというものを見極めながらやっていくので、本に書いてあるとか誰かに聞いたっていうことをそのまま鵜呑みにするのではなく、よく観察をしながら計画的にボールパイソンの繁殖というものを考えてみていただければと思います。当店の生態在庫状況は概要欄にあるホームページからご覧ください。